んたたち。あんたたち火炎洞窟にいた奴らだろ。ええ。俺もあそこにいたんだ。皇帝陛下があんな姿になって、ミローディアとフォドロ将軍がやってきて、俺は怖くなって必死で逃げ出したんだ。何が起こっているかあんたたちなら知ってるだろう。助けてくれ。ミローディアとファドロ将軍は要塞の中だ。何か恐ろしいことを企んでるに違いないんだ。助けてくれ。俺は怖くて怖くて。大丈夫よ、私たちが何とかするわ。ええ、だからそれまで町の人たちを守ってあげてください。あなたも軍人だったのでしょ。わかった。そうだな。ミローディアたちは要塞の中なのね。ああ、そうだ。だが要塞の中には化け物どもがうろついてる。だからその気をつけてな。ありがとう、わかったわ。じゃあ俺は町の人たちを助けに行くよ。ミローディアはこの中よ。絶対にカラスを助けましょうね。ここは沢の愚民どもめ、私に逆らい鉱石の輸送を遅らせたなと。殺せ。村の主だった者は全て処刑しろ。家々に火を放ち、自らの部というものを思い知らせてやるのだ。兵糧部隊を呼び、直ちにアザーに出動させろ。しかし彼らは度重なる重労働に耐えかねて。なんだ貴様は。一介の軍人が皇帝である私に意見するというのか。あ、いえ。うん、良いか。人民は皆我が奴隷であり、我がゲームの捨て駒に過ぎん。私がトルジナの肉を食いたいと言ったら、世界中草の根を分けてでもトルジナを探し出し、捕らえて肉を献上するのだ。私が金が欲しいと言ったら、一睡もせずに知恵度を吐いて働き、決められた額の税を納めるのだ。私が戦えと言ったなら、女子供も一人残らず兵士となって武器を取り、愚劣なる帝能どもはまさにそのためだけに存在しているのだ。そんなことも知らなかったのか、バカめ。あの皇帝も、すべてを捨ててアザーの人々のために戦うことができなかった。臆病なあの時の僕も、今はもういない。
誰？わざわざこんなところまでやってくるとは恐れ入るよ。だがミロディア様の元へ行かせるわけにはいかんな。あなたはファドロ将軍。ミロディアと一緒にいたやつか。これでも偉大なる帝国軍の司令官だったんだがね。まあいい、昔のことだ。今はミロディア様の忠実なしもべ、神の番犬だ。神の御心に従わぬ者はこの手で排除してくれる。皇帝のように一気に五つの光にさらされたりせずに、少しずつ徐々に体を慣れさせていれば、普通の人間でも神の力の一端を手に入れることは可能なのだよ。御霊へ、神に祝福された我らを、あともう少しで偉大なるマルペルシロがこの世に降臨される。世界は生まれ変わるのだ、神の御心のままに。逆らう者には容赦なく終焉があるのみ。
ライトフレア、アクアバースト、ライトフレア、ライトフレア、ライトフレア。これもまた、よし。私はもう死など恐れはしない。お前たちの力は神のために一つになるのだ。私たちの力が一つに、一体何のこと？考え込んでる暇なんかねえぜ。さあ急ごう。